おはようございます。3月2日木曜日です。本日の水揚げ状況は少なめですかね。昨日ね、やっぱ午後から雨が降ったんでね、そんなに出れてないかなっていう感じでしたね。朝はね出てたんですが、まあ朝方出た漁師さんが水揚げされてるっていう感じですね。はい、じゃあ見ていきましょう。ここで半分ぐらいかな、半分ちょっと、ちょっと寂しいかな。ああ、おはよう、おいちゃん、ありがとう。はい、活魚ですが、ああ少なめですね、活魚もね。あー、やっぱあんまり出れてないのかな。はい、おお、ヒラメが結構3キロ台、見た目に良さそうですね、こいつは。隣もヒラメが出てくるのかな。これは小ぶりですね。こちらにはヒラメとこっちの色、うわーでかっ、黒ソイ、背泳ぎの、中に空気が入ってますね。あーでかいねこれ。はい、こんな感じですね、少ないです。やれやれ。はい、競り場ですが、今ね出荷はされてますが、とりあえず半分ぐらいは今埋まってるのかな。おはようございます。もう少し増えそうな感じはするんですけど、まあそれにしても、まあ、増えても6分目ぐらいまでいくのかなっていう感じですけどね。はい、こちらチームですね。白身類だね。このサイズがまあまあですね。おはよう、カズくん。おはよう。綺麗な連中。おはよう。いやいや。はい、送りのりですが、今日は入選はなかったですね。まあ、にしてはぼちぼちって感じですかね。はい、下関便です。お、なんじゃこら。あー、わらさヤジですね。おはようございます。本ガツオ、貝柱、ホタテ、あ、ホタテ一つもらおうか。あー、わかめも。アジか、キダチ。はい、いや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 、はい、1個ねお願いします。あー、キレがないこれ。すごい、作り物みたいな、綺麗な、面白い。はい、こちらは島おこぜ。面白いね、こいつ。はい、
これは色もんなんですが、ヤガラが入ってますね。ヤガラちゃん、ヤガラちゃん、面白いね。いろんな形の魚がおるからね。タラ、はい、お、結構でかはい、ものですが、またあんな、これでかいね。おお、昨日からね、ちょこちょこマナガツオのいいのが姿見してますけどね。いいね。はい。かわいいアンコが。すごい歯。噛みつかれたりってあれだろうね。イタヤガイが口開けてますね。ちょっと覗いてみちゃおうか。これも意外と美味しいんですよね。ちょっとね、ホタテほど柱は大きくないけど、まあそれでもホタテみたいなもんですよね。はい、ごめんなさい。あー、連長、綺麗だね。まあ水揚げ自体は少ないんでね、連長も今日はあんまり安くならないでしょうね。この辺り、これいっぱいでかいね。これは700ぐらいあるかな。このとかが300、400ぐらい。はい、ブランドの羽ですね。ブランドスズキも少ないですね。おお、すごいすごい。おお、いいね。さすがやね。これは強いです。貝はね、安定してそんなに高くないかなっていう感じですね。はい、グッドエビですが、まあやっぱ少ないですよね。本当にね、高いですよびっくり。はい、こちらはイイダコですね。小粒のやつと大粒、全然サイズ違いますよね。まあそれぞれね、サイズ分けされてますんで、まあ、狙いのところをね、みんなが買うんですが、まあ同じ一箱で競るからね、目方がかなり違うんで、単価っていうのがね、なかなか定まらないですよね。はい、サーラがね、出てきましたね。あ、でもちゃんと尻尾切ってあるから、これまだじゃあ釣りですかね。昨日からね、3月になったんで、網がね、解禁になってますから、刺し網もあるんですが、もしかしたらまだ釣りかもしれないですね。まあ解禁になったからでね、全部全部網かってそうでもないですからね。網で取ったり釣ったり。あ、
はようございます。これでかいね。あ、うわでかっ、うん、はい、活魚も増えてきませんね。ほとんど最初の感じのまんまって感じで、真ん中に大きなヒラメが出てきたけど、うん、どうでしょうかね。まあ帰ればって感じですけど、お、おりましたね。なんかウオリーを探せみたいなって言うんです。毎日1枚ずつ。こいつね、あのくるっとね丸まるんですよ。くるんって。赤貝はこれちょっと小さいね。赤貝のむき身ですけど、ちょっとかわいいな。まあかわいいからどねえか向いてでも売ろうっていう感じでしょうけどね。はい、こちらはおこでが少し、これも天の大きさですね。箱全体だとまあちょっと大小ありますけど、なかなかね需要が少ないっていうか、あんまり高くないですよね、ここでもね。はい、メガレパラパラと、これもアマのサイズですね。大きめ、ただ数がちょっと少ないですね。これでかいね、これ立派な。はい、ボイルシャコですね。これが横にか、これもねちょこちょこここが入ってますよね、小餅。はい、タコですね、小ぶりですね。まあ大きいのが今日はもうほとんど姿が見えないから、どこ行ったんでしょうか。おお、ワタリの中にでかノコギリガザミが、あ、重たいね。ネット入ってるから分かりにくいですけどね、結構な大きさですね。はい、おお、おった、でかっ、これ大きいね。おお、まあでもまあ2キロまではいきそうもないけど、まあ2キロ近いでしょうね。これいいね、すごいね。とりあえずちょっと狙ってみたいですけど、おそらくすごい値段すると思います。どうでしょう。このこっちがパラパラと、こっちもねそんなに値がしないから容器入れますよね、数をね。はい、ミミイカちゃん、かわいいね。シラサエビ、エビ少ないからね、シラサまで高くなってますよね。はい、こちらは鳥貝のむき身ですね。これ意外と高いんですよね。だいぶ大小はあるんですけどね。どれかな。はい、競り始まります。
ちょっとね写真も少ないんですが、はい、参加してみましょう。どうでしょうかね。おはようかずちゃん。あ、おはよう。物いいな、物いいな。最高。はい、こう、ピラミコ。はい、せんや。はい、ピラミコ。はい、これ一つ。はい、ひらみちゃん。はい、これは二枚一緒。はい、一缶。はい、一缶。はい、四千。はい、三五三点。はい、はい、これひらみこ。はい、これ一万。はい、結構、それが一万じゃ。はい、一缶。一万。はい、九五九千。はい、八五六。はい、結構、それが八五八千。はい、一万。はい、1枚、はい、8ごろ、はい、1万、はい、3番、はい、3番。はい、500円。はい、33。はい、310万。はい、1個でよ。はい、1個。はい、これ、はい、タコシとか、はい、5000。はい、7000。はい、6ロ。はい、餌の上子です。ちょっとね、今、セリ、買うものがないんでね。出ますが、今日ね、今ちょっともう風がありますね。どうなんでしょうかね。まあ収まれば出るんでしょうけど、これはちょっと明日もどうかなっていう感じですね。やれやれやれ、明日おひな様なんてね、マグリをね、頑張って売らないとね。ちょっと風があります。はい、今日は千葉県のハマグリでか、はい、おひな様用にね、明日もまた入ってきますけどね、とりあえず今日は5キロほど行ってみたいと思います。はい、はい、いらっしゃい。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 
できましたし、はい、タコもね、でかいのがあります。うー、でかいね。よし、あとはハギのウニ。はい、ハギのウニ。はい、今日もね、横はええのが入ってますよ。あー、ええね、パーンと太い。はい、こちらにもタコゲット。あとはね、アオリですかね。うー、アオリイカ、アオリも入りました。高いですはい、まあ主要のものはね、結構揃いましたんでね、いい感じです。はい、セリもね、もうそろそろ終わりそうですね。この辺で戻って頑張りたいと思います。はい、木曜日の水揚げ、ちょっと思ってたよりね、水揚げが少なかったんですけどね、まあ天候が悪かったのもありますし、どうなんでしょうかね。ただね、今日ちょっと風が朝からありますんでね、明日がまたちょっと心配ですね。今日あると思ってこのぐらいの量でしたからね、明日はやっぱ少ないかもしれませんね。どうなんでしょう、わかりませんけどはい、まあとりあえずはね、今日ね、しっかり作っていきたいと思います。はい、週も後半になりました。木曜日、今日も一日しっかり頑張っていきましょう。さあ、やるぞ。はい、それではね、戻って頑張りたいと思います。はい、木曜日の水揚げ少なかったですね。まあ量的にはまあまあって言ってもいいんですけど、まあ思ってたよりはね、少なかったですね。やっぱ昨日後半からはね、出れなかったんでしょうね。出れなかったか出なかったかっていう感じなんですが、まあただね、昨日今日とまあそんなに水揚げ量がね、多くなかったんで、相場的にはね、まあ少しやっぱ高めかなっていう感じだったですね。まあ物にもよるんですけどね、まあ全体的には高めですね。やれやれ、それで今日もね、ちょっとしけるような感じなんで、また相場高くなりそうですね。ただまあ明日おひな様ですからね、もう本当に売れるもんが限られてくるんで、まあそこまで魚に関しては変わらないかなっていう感じがしますけど、どうでしょう結構ね、こういうあの仕入れとかね、やってるとね、この状況と判断っていうかね、まあ世間の動きとかね、ああいうのもね、かなりやっぱ気になりますんでね、まあ気にしないとね、どこまで強気で買えるかっていうのがね、やっぱ違ってきますんでね、なかなか難しいとこなんですよまあね、まあですはい、っていうことですけどね、まあとりあえずはね、今日もね、しっかり作っていきたいと思います。はい、皆さんも今日一日しっかり頑張っていきましょう。はい、高評価とチャンネル登録よろしくお願いいたします。無理やりまとめてしまったさあせん、はい、まっちゃん、カキ、ヨコ、タコ、キンコ、あるよあるよはい、お店到着です。はい、今日はね、天気は良さそうなんですが、ちょっと風があるな。どうか
なんで出るのかな。はい、おはようございます。おお、びっくりした。久しぶりに出てみたい。おお、びっくりした。おはよう。はい、おはようございます。大成功。そうか。はい、もうお願いします。あとで残ったら引き物にするのでね、ちょっとしか開けてません、うちは。感じで早送りしていきますね。はい、では完成しました。ベニフィトミです。大きいのだけ、大きいね、すごい大きいじゃん。これお寿司半分すれば。何これ？で今日のタコこれ。あ。大きいこれ半分ね。半分。ね。見せてあげて。いいよ。回しちゃって。塩もみたんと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 塩もみたん
やー、マグロもらいました。これすごいよ。これI'm gonna go get some more.
続きまして、イワシが来ました。昨日ね、一生懸命開いたやつですね。いただいてみようかしら。美味しそうよ、もったいない。よだれが垂れそう。いただきます。お母ちゃん、いただきます。あら、はじめまして。あ、はじめまして。こちらの方です？あ、従業員の方ですか？そうなんですよね。ああ、そちらも、こちらの方です。いや、私はお客です。お客ですか？はい、大谷です。大きい谷と書いて大谷。大谷さんですか？ピョンピョンって呼んでください。それはちょっと、もう長いんですか？そうなんです。もうすぐでね、3年なんです。もう1ヶ月かかった。はい、頑張ってください。ちょんちょんか、ないな。はい、今日もババガイが入りました。じゃじゃーん。はい、これもね、今日しっかり作っていきたいと思います。めっちゃ美味しいよ。はい、
はい、ババガイのお刺身完成しました。まあ本当ね、めったに入ってこないんでね、もし見かけた時はね、ぜひ試してみてください。美味しいですよ。めちゃくちゃね、柱が甘みがありますんでね、おすすめです。はい、ではね、今日ラインナップいきたいと思います。今日はね、これ旦那さんにね買ってあげたヒラメの握り。私はね、いつもねいいお魚もらうのでね、食べるので、焼きそばとね、あの握りにする。はい、今日のラインナップはこんな感じです。お日の瀬なので、ハマグリいいお値段、結構出ましたね。でも今日朝もね、ちょっとラインナップさーっとやってるみたいなんですけど、今が1時ぐらいかな。こんな感じ、超美味しそう、ゴリゴリ。これ珍しいですよ、単品のね握りって。こんな感じです。まだ今日はいっぱいあってよかった。夕方の人が乗っかるからね、安心。ミヤコボラもね、だいぶなんか人気が出てきてね、よく売れます。レンジでチンね、こんな感じですよ。したらね、プリンプリンむけます。はい、今1時。今日タケノコのね、トサミだって。煮付けとは違うんだ。酢にチラエと、これ私が開いたやつだ。イワシがこれ美味しかったね、朝食べたやつだ。イワシの磯辺揚げも美味しいです。サーモンの釜揚げ、タケノコの天ぷらってある。これなんかすき焼きみたい、煮物、豆腐が入ってる。イワシの煮つけもよく売れましたね。あと、コダイとキンキの煮つけなどなどありましたね。で、明日金曜日です。おひな様、 3月3日、おひな様、早いね。なんか作るのかな、ちらし寿司とか。ここなんかイベント商品があればいいですね。ではね、今日もお疲れ様でした。明日、明後日仕事行ったら休みじゃね。頑張りましょう。ではご視聴ありがとうございます。おやすみなさいませ。